So yeah, this is the Gandhi CLI. Gandhi CLI is a command line interface to manage infrastructure tasks and, for example, creation and managing of domain zone files. And you can also use it to create VMs and change VM resources on the fly. For example, add more CPUs and reduce the amount of memory. It's using the Gandhi domain API or the Gandhi API, which can be used for all these tasks. And if you want to find out more information, you can check out cli.gandhi.net, and you can fork the project from GitHub under Gandhi CLI, or you can install it with pip install gandhi.ci. Artifact noise です。で、今回の展示は、インテルさんのエジソンを使って、バーコードリーダー等を使って書籍を管理する仕組みを、試しに作りました。エジソンの中で、Python が普通に動きます。Linux が載ってますので Python が、普通に動いているので、バーコードリーダーからの文字を、読みに行って、それを、Python で、サーバーにポストしてあげます。で、それを、サーバー上で、楽天さんの API とかを使って、書籍の画像を読みに行くようなことをしています。で、当然どれも、Python で作っています。サーバー上のプログラムもそうです。インテルさんのエジソン、まあ、小型なんで、Python で USB とかつなげていろいろ楽しめればと思っています。で、Python と Edison、まあ、Edison もお値段高いですし Python もオーバースペックなんで、1個できたら、うまくいったらそれを、まあ、小型のマイコンとかで C 言語になりますけど書いてあげればお安くなるという形で、いろいろ作っているところです。スフィンクスユーザー会清水川です。スフィンクスはドキュメントを生成するツールで、リストラクチャードテキストっていうフォーマットで書かれた内容を、スフィンクスで変換をして HTML とか PDF とか EPUB とか他のいろんなフォーマットに変換して出すことができます。あとはPython と連携した特有の機能としては Python のソースコード内からドキュメントを吸い出してドクストリングを吸い出してそのスフィンクスのドキュメントの中に埋め込んだり API リファレンスを自動生成したりということができます。で、スフィンクスは Python のライブラリーのドキュメントを作るという意味ではデファクトスタンダードになっていて一番最初に使われたのは Python の公式ドキュメントがスフィンクスで書かれています。で、2008年くらいから、Python の中ではデファクトスタンダードとして使われてきているドキュメントツールです。なんかカエルみたいなのを作りたいっていう話でずっとあります。で、僕ずっとこの動物みたいなロボット作りたくてでそういうのでまあなんだろう、まあ、カエルを作りたいなって今は思ってます。で、まあ、最近 Python で Chainer っていうすごく面白いパイページが公開されたんでそれを使って、まあ、こういった巨大なニューラルネットワークをアクセスさせてロボットを作ってます。で最近はまあもうちょっとした情報なんですけどこういうディープQネットワークのPython コードを書いてそれを GitHub に公開したんで、まあ、その紹介も兼ねてます。 So yeah, this is a Py experiment. It's a library I wrote to address basically my own pain points with writing short experimental scripts in Python. So I often need to, let's say, parse some log file, do some numerical experiment with the data and plot the results. And in order to do that,To use the standard library's features, I need to write a lot of setup code, sometimes more setup code than actual programming logic. So I put all these components, still okay? I put all these components into PyExperiment. You can, for example, you can call an arbitrary function from the command line by calling your example script and the name of the function. And in order to do that, you just need to add this function as a command in the experiment's main call. And if you write a doc string for your function, the doc string will appear in the help text to the example. You can use standard libraries logging with different logging levels. And as long as you use the experiment's main call here, you will get
for example, minus V command line switch to have debug logging. You get verbosity to have different logging levels and so on. You can get a very simple way to configure your experiments by setting a default on the module level and just using the configuration anywhere you want. And you can change the configuration from the command line with this minus O switch or write an ini config file. Also, you get persistent state, so you can save your state to a hierarchical data file format. You can share the state with your colleagues who use maybe MATLAB or Octave or other programming languages. And you get easy parallel execution of your experiments. If you do numerical things, expensive things, you can save a lot of time by using multiprocessing. じゃあ、ジャンゴガールズワークショップといいまして、プログラミングを始めたい女性向けのワンデーワークショップになってます。今年2015年7月に最初のワークショップを開催しまして、30人の女性の方にプログラミングの世界に一歩を踏み出していただいて、プログラミングが楽しいなっていうのを体感していただきました。15名でほどのコーチやメンターの方にお手伝いいただいて、ハンズオンでインストールからアプリケーションのデプロイまでやるという、はい、ワークショップでした。はい、続けていきたいと思ってます。以上です。はい、チェイナーを用いた音声からの感情識別をやっていますと、でこのロボットに実際に実装していますと。ちょっと喋ってもらいますね。シェルでなんとかシェルで古風なら喋らない。音声を判断するよっていう感じで、でチェイナーで賢くしているっていう感じにしてます。以上です。はい、あのパイデータ東京っていうコミュニティで、まあ、パイコン JP から始まった濃いコミュニティということでやってます。去年のパイコン JP の参加スピーカーとかがですね集まって始めたコミュニティになります。で世界のパイデータっていうのはアメリカでやっててすごいあのデータ解析ですごい人気のあるコミュニティなんですけど、それを東京に持ってきて盛り上げていこうというところでやってます。まあ、ミートアップっていうより勉強会をやったりですねしています。で、まあ、今日いろんなメンバー来てるんですけど、あの大塚さんはですね、大塚さんと去年のパイコンで知り合って、彼はあのパイデータ沖縄っていう、はい、これですね、これ沖縄で沖縄でしています。なんで一緒になって日本でこういうのをやっていこうっていうような、はい、コミュニティになります。テーマを Python を使ってリアルな産業を進化させる方法って、あのインダストリーユーズのテーマで話をさせてもらっています。で、あの Python を使って産業進化させるってすごい大げさなこと書いてるんですけど、中身はすごいシンプルな話で、ユーザーニーズを可視化して産業の供給を変えて、あのそうするともっといいものになるでしょう。なんかユーザーが欲しいものをなんか産業側がちゃんと作っていけば、あのもっといいものになるんじゃないかっていうようなことになります。で、僕の、 あのキャリア的に昔あのメディアの仕事をずっと長くやっていて、メディア業っていうのは実はそういう産業を良くするっていう効果があったので、まあ、そこからあのヒントを得ていくといいんじゃないかっていうので、まず事例の紹介をさせていただくと、例えばあのホットペッパーで、これ私 の、 あの奥さんが実際やってた事例なんですけど、あのむちゃくちゃ流行ってるお店があって、なんで流行ってるのかっていうのを見に行ったら、あのどうやら合コンニーズでその店が刺さっていると。でなんでそこは合コンニーズで刺さっているかというと、 L 字ソファーとクッションがどうやらキラーコンテンツになっているらしくて、こう L 字になってサンサンですごい盛り上がるっていうと、クッションがあると女子がすごい和むっていうのでいいらしいっていうのがあって、でそれをここはすごいアナログにユーザーヒアリングを営業化して、それを横浜中のダイニングユーザーに言いまくって、でそしたら結果的にあのもう横浜中に同時にの第二ゲーズから同時に L 字ソファーとクッションがめちゃくちゃ導入されて、60店舗ぐらいに導入されて、でその結果横浜の合コン環境がちょっとだけ良くなったっていう。でこれすごいちっちゃい例なんですけど、なんかユーザーが何が欲しいかっていうのが分かって、でそれをそのユーザーを喜ばしたいと思っている産業側からすると、供給を変えていけばあの明確に喜ばれると分かったら供給を変えていくので、供給を変えていくと産業が良くなるっていうのがありました。でメディアって結構そういう要素があって、実は
これは昔は紙の時代は営業マンがヒアリングをして営業マンがクライアントに話すってことだったんですけど、今だと情報流通のハブになるようなメディアをやっていると明らかにユーザーが望んでいるものはこれだっていうのがデータとして分かっていくので、その分かっていったデータっていうのを今だと結構それを広告に使おうとか、ちょっとクッキー使ってクリック率良くなったみたいな利用のされ方とかしてないんですけど、それをちゃんとこういうのが今望まれているからこういうものを供給していった方がいいですよっていう供給サイドにフィードバックをしていくっていうのことをすると産業がもっと良くなりますよっていうようなお話になります。で、それがどんな産業にチャンスがあるかなっていうので言うと、ライブイベントを中心としたような供給者優位なマーケットがすごい狙い目かなと思ってまして、情報の非対称性がすごい大きい、ほとんどユーザーが情報を持っていないところだと供給者が強いので、だいたい儲かりそうなものを供給者がこうカスタマーに売るっていうようなことをしていて、で本当はこういうもの欲しいんだけどなって思っているのがこっちが供給してないっていうのがありますと。ただユーザーが望んでいるものっていうのは明確に分かったら、ここの中の負け組の人とかがじゃあそういうのを作って出しますかっていうのを提供していくと、この供給者同士の競争の中で勝つ可能性があって、この人たちが供給者同士の中で勝っていくと結果的にここの上位の人もじゃあうちもそういうものを提供するかっていうので、これまであんまり提供してなかったものがちゃんと提供されるようになって、供給されるもののレベルがどんどん上がっていくっていうのが実現できるようになるんじゃないかなっていうので、それって、いろんな実現の仕方があると思うんですけど、ユーザーニーズをテクノロジーで可視化していって、供給を変えていくっていうことをすると、産業が良くなるんじゃないかというようなお話になっております。はい、以上です。IoT に特化した機械学習利用ツールの作成というのがあります。こういうマイコンボードとか使ってこれから IoT を始めていきたいと思っている人向けのツールです。でセンサー複数使うと非常に識位置の設定だったりというのが難しいと思うので、機械学習っていうのを利用させてもらいます。機械学習の利用にはこういうリバタスを利用します。でこのツールのスタートとゴールなんですけれども、スタートは実験のデータをまずこの Web アプリケーションに投げますとリバタスの設定ファイルが出てきます。なぜ設定ファイルが出てくるかといいますと、一番のリバタス の時間がかかるところはこの設定ファイルのチューニングが最も時間がかかります。でこの設定ファイルのチューニングを Web アプリケーションに実験データを投げるだけで生成できたら、特に機械学習に関する知識をつけることなくユーザーは機械学習を利用できます。なのでこういったツールを作成しています。以上です。